すげえ下ろしやすい。はい、やってきました西山フィッシュチャンネルということで、今回はですねこちら、これね電動ナイフなんですよ。ワンタッチスイッチ入れるだけでこんな感じで刃が2枚重なってて、高速で刃がね震えることによって肉やねパンなどを一瞬でね断ち切るという代物ですね。 YouTube 見てたらねおすすめになんか海外のね漁師さんがねこれでウィンウィンと鮮やかにやってるのを見て、これ欲しいなと思いながらね、ちょっとね形違うんですけど、まあ、電動ナイフ買いました。何せね電動ナイフ使うの初めてなので、失敗するとお魚もったいないので市場に行ってね安くてもいいお魚を買ってきました。これがもう今日朝どれの朝締めのツバスと土佐で取れた丸々の初ガツオ、一番ガツオでございます。この2匹の魚を使ってね電動包丁でさばいてみたいと思います。ということで早速やっていきましょう。はい、まずはねこのツバスもカツオもまあお刺身っていうかもう生食でいきたいので、内臓ごとにウィンタると多分身がちょっと汚くなっちゃうんで、内臓をね取っていきたいと思います。ここでお腹を割っちゃいます。グワパーと内臓を潰さないようにエラごと剥ぎ取る。エラと内臓がねこうやって取れます。ほら綺麗な真っ赤っか、まだ鮮度抜群ですね。さっき買ってきたんで締めたばっかりのツバスちゃんなんでね鮮度は抜群です。よし、これで洗っていきます。このカツオもね今日はまあたたきにねしたいんで、まずはこの硬い鱗だけ先取っちゃいます。ここはさすがにね電動ナイフじゃさすがに下ろせないんでね、こういう繊細なところは土佐の一番ガツオですからね、カツオの名産地高知県は土佐のカツオです。うまいですよこれで。ここまでやったらカツオもね内臓とエラを抜いていきます。すごい血の量だカツオは。やっぱりよいしょ、うわ真っ赤っか、血の量がやばい。カツオもねこれで中を洗っていきます。はい、ということでねこの電動包丁電動ナイフの方を使っていきたいと思います。さあ果たしてどうなるのか、早速いきますね。なるほどね、こういう感じね。オープンザミートこんな感じです。だいぶね断面がなみなみになるね。で中落ちがすごく取れちゃいます。あでもまあ綺麗に下ろせたんじゃないでしょうか。ほら意外とねスーッて入っていくんですよ。でここで横にしてウィーンと、ほらこんな感じ。いいねこのカツオめっちゃ綺麗よ、うまそう。おろした後の身がこんな感じ。大名おろしでありましたけど、まあ魚のね骨の位置さえ分かってればスーッて入ってくって感じですね。海外みたいに意外とねこうシャーッとはいかないですね。なんでだろう、やっぱ包丁の切れ味なんかな。はい、じゃあ次はねこのツバスちゃんをねやっていきますよ。また次はアングル変えていってみます。Thank you.
ろーん、こんな感じ。おお、めっちゃ綺麗な身。内臓のとこはちょっと身が玉潰れちゃってるけど、身はねだいぶ綺麗です。これやはり中落ちが大量にできちゃう。でも早いね。さらに別アングル、今日は4方向アングルでいきます。はい、こんな感じ。残った身がこんな感じです。だいぶね、あ、でもこっち側はそんな結構きれいめにおろせましたね。まあ、やってみて思ったのは、これさばいて思ったのは、まあ仕事は早いけどきれいにはできないよねっていう感じですね。大量に釣れてさばくのどうしようってなった時はこれ結構いいかもしれない。これ腹骨はできるのかな。腹骨もやってみましょうか。腹骨気になるよね。すげえおろしやすい、めっちゃおろしやすい。腹骨、ほらほら骨だけ綺麗に取れた。あ、これ腹骨すくのはこれすごいわ。さすがに皮は断ち切れないか。ほら腹骨がねめちゃめちゃ綺麗に取れる。これビビった、包丁よりも綺麗に取れる腹骨は。で結構つばすの割に油あり、 KSC のつばすは油ありでございます。ちょっと挑戦してみていいですか。皮引き、あー切れた、途中で切れた。こんな感じ。やっぱね皮引きはむずいですね、この包丁だと。これリカバリーしましょう。リカバリーはこれまず真ん中で血合い骨取るでしょ。したらねちょっと残ってるんですわ。なんでここを包丁で噛んで、よいしょっと、こんな感じでねリカバリーできます。で、こっちはこっちの尻尾の方ほとんど残ってないじゃないですか。なんでこっち側殻の方から引いていきます。ちょっともったいないけどね。はい、これでリカバリーが完璧。こんな感じです。うまそう、このつばす。よし、そしたらねカツオもね電動ナイフで腹骨を取っていきます。そうはちょっと腹が薄いからちょっと難しかったかな。ちょっとね腹が薄いんでこれ若干難しいですね。これ普通の包丁でも難しいですね、このカツオは。まあ初ガツオなんでね、あんまり油は乗らないけど。はい、じゃあカツオのねたたきを作っていきます。塩振っておきましょう。塩、これで炙っていきます。前の10キロガツオの時はねわら焼きでしたけど、今回はガスバーナーで炙っていく。はい、こんな感じで炙り終えたらちょっとね冷やしておきます。でこちら新玉をね水に浸しておきました。玉ねぎ番長にいただいた玉ねぎです。最高の玉ねぎ、カツオのたたきのお供にやっておきましょう。じゃあ次はねこのつばすをね今日はユッケにしようかと。まあこのつばすはかなりいいつばすなんですけど、愛知で釣れるつばすってあんまりね
美味しいイメージじゃないと思うんですよ。つばすはね、こうユッケにすることによってめちゃめちゃね食べやすく箸が進むようになります。なるべくねこう薄く切っていきます。これうわ、これすごい身がねプリプリ、包丁が弾かれるってやつですね。味が染み込みやすいようにね、なるべく薄く広く長く、どうせ後で混ぜるね、こんな綺麗に並べなくていいんですけどね。まあ一応 A 型なんで、はい。腹だけで結構な量になるな。腹だけでいいな今日は。背の方もねやろうと思ったんですけど、今日は腹だけバージョンでいきましょうかね。でこのようにね薄く切ったつばすにごま油を少しで、味付けはこれ焼肉のタレ、ニンニク風味の焼肉のタレがいいです。これをごま油の3倍ぐらい、これに混ぜていく。こうしたら卵、本当はね、うずら卵がいいんですけど、うずら卵はね、ちょっと今日切らしてるので、卵黄、ぽよん、いりごま、ごまをさっとかけたら、はい、これで1品目、つばすのユッケでございます。はい、じゃあ最後に、カツオのたたきもね、もう冷めてきたんで、これもね、切っていきましょう。この辺は形作りのために切り出しにして、うわうまそう。もうちょっと焼いてもよかったかな。まあでもこんなもんか。これね、わら焼きみたいなこうわら特有のね香りはないんですけど、それでもなおうまそう。完成しました。土佐で採れた一番初ガツオのたたきでございます。さあ食べていきましょう。いただきます。カツオのたたきはね、金子道具店のゆずポンでいただきますよ。生姜とニンニクをたっぷりつけて、さらに玉ねぎ番長の玉ねぎも、これいきます。うまそう。いきます。うんまっ。これやばいわ、めちゃめちゃうまいわ。玉ねぎも辛み、辛くなくて甘いんですよね、この玉ねぎも。またこれはうん。次はこちらのつばすのユッケ、この卵を割って混ぜちゃう。たっぷりタレを絡ましていただきます。うん、こう卵でちょっと甘みがね、コクというかそういうのがね出て本当に食べやすいんですよ。ごまの風味がやっぱねつばすと合うんですよね。はい、ということで、あとはねゆっくりと食べていきますということで、今回は電動ナイフでねお魚を初めてさばいてみて、それをね食べてみたという回でございました。大量にね釣って包丁でさばくのが疲れるなっていう人は電動ナイフいいかもしれないですね。今度はねこういう魚を電動ナイフでさばいてほしいっていうのがありましたらね、ぜひコメントで教えてください。ということでご視聴ありがとうございました。次回こうご期待、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。せーの、バイバイ。